るかのザリアルジャパニーズポッドキャスト。はい、皆さんこんにちは。お元気でしょうか？はーい。今日はビデオなしで音だけのポッドキャストになります。理由としてはですね、ちょっとあんまりビデオを撮る元気っていうかビデオを撮る気持ちにならなくてですね。はい。今日は声だけです。はい。本当申し訳ないんですけどね、はるかさんは今とってもちょっと、元気がないというか、そういう時期なんです。はい、そういう時期っていうか、そういう時期って何って感じなんですけど、別に私はねよく落ち込んだりするタイプじゃないんですけど、最近はねちょっといろんなことが起こってて、いろんないいことも悪いこともいろいろあってですね、ちょっと疲れているプラスちょっと気持ちが落ち込んでるというのがあってですね。はい、なので今日はちょっとビデオなしですみません。皆さん本当にお元気ですか？体も元気ですか？そして心も元気ですかね。私最近さ、イギリスから帰ってきて、時差ボケだとか言って、時差ボケだってすごい騒いでたんですけど、今イギリスから帰ってきても2週間経ってるんですけど、なかなか夜眠れないんですよ。はい。どうやらこれは時差ボケではないという結論になりまして、はい。ただただ夜眠れてないだけなんじゃないかっていう感じなんです。なんで夜眠れてないのかっていうのは、大体理由は一つですよね。考えすぎ。いろんなことを寝る前に考えすぎちゃって寝れてないという状況です。はい。私はね、3度の飯より寝ることが好き。何よりも寝ることが好きな女なんですけど、そんな私が寝れないというのは結構きつくてですね。はい。嫌なんです、この状況が。って感じなんですけど、でも私のレッスンしてる人たちにそんな話をしたら、私も眠れませんみたいな、僕も眠れないですみたいな人が5人ぐらいいて多くねみたいな、みんな大丈夫そう？はい。結構同じようにやっぱり眠れませんみたいな、すごい大きな悩みがあるわけじゃないんだけど、なんだか考えることが多くて、なんだか眠れないんですみたいな人がやっぱ多いというか、多いようなんですよね。なので、今私の状況をシェアして、皆さん共感してくれた方もいるかなと思って、今日はこういう話をね、してみました。皆さん、眠れてますか？心の健康、大丈夫ですか？ね。私が悩んでるこういう風に眠れなくなっちゃった原因は一つじゃないんですよね。いろんなことが関係していて、今こういう状況になっている。気持ちが落ち込んでいる状況になっているんですけど、いくつか原因があって、一つはやっぱり仕事で、やっぱり私はフリーランスで、会社員ではないので、守られていない、存在なので、やっぱり自分でなんとかもうなんていうの、生きていかなきゃいけないっていうのがやっぱりいいことももちろん多いんですけど、やっぱしんどくなることもあってですね。そういう将来の不安っていうのがやっぱ今ある。で、今いろんなね、私新しい事業を始めてるんですよ。例えばイベントをやったりとか、他にもね、いろいろあるんですよ。私がやってることがね。はい。それでちょっと忙しくて、ちゃんと成功するかなとか、うまくいくかなみたいな、そういう不安とかも結構あったり、どうやったらもっと YouTube が伸びるかなとか、どうやったらもっとポッドキャストの人が増えるかなとか考えたりして、そういうのでちょっと夜眠れなくなっちゃったりしてる。あとは年齢の問題もある。私は今29歳なんですけど、来年の2月で30歳になるんです。はい。ね。大体わかるっしょ。29から30になる。この瞬間はやっぱり誰しもがきっといろんなことを悩むと思う。
私の同い年の友達たちはみんな同じような感じでいろいろ悩んでる人が多いです。はい。まあね、多分もう30を超えた方、もう人生ベテランの先輩方は多分そんなもう30なんて若いし全然そんな人生変わんないよ29と30なんてって思うと思うんですよね、絶対。てかみんなそういう風に言ってくれて私をなんかこう励ましてくれたりする。でもね、やっぱり考えちゃうんだよね人間ってなんかね、この心配しなくていいのになっていうことなんだけど、なんか考えちゃうんだよね、やっぱり。なんかね、私の性格って、皆さんどう思ってるかわからないんですけど、ポッドキャストでね、私の話を聞いたりとか、レッスンで私の話を聞いている方、それぞれ私のことをどう思ってるか全くわからないんですけど、よく言われるのはなんか、常になんか明るいみたいな、笑顔みたいな、ポジティブみたいな、そのなんか自分を持ってるみたいなことをすごいね、いいことをね、言ってくれる人たちが結構多くて、本当ありがとうみたいな、照れちゃうなって感じなんですけど、私もともと本当に暗い人間なんですよね。暗いっていうかなんか結構ネガティブ思考な人間なんですよね。お恥ずかしい話。ね。私は結構学生時代あんまりね、高校の話とか中学の話とかあんまりしてないと思うんですけど、このポッドキャストで。理由はですね、全然楽しくなかったからです。そう、なんか中学校、高校の時は私は結構ネガティブで、もうなんか私の人生なんて、なんかどうでもいいんですけど、みたいな感じのスタンスだったのね。でも大学に入って、ちょっと自分も大人になって、ネガティブに考えても何にも意味がないから、ポジティブに考えたりとか、何か問題があったらすぐに行動に移して解決していこうっていう風に自分でね、こうなんていうの、生き方を変えたんですよ。それで今があるわけなんですね、自分の中で。だからなんか私が今までこう悩んだりとか、こういういろんな壁がある時っていろいろあったんですけど、そんなに私は悩まずにはい次々みたいな、もうどんどん行動して、なんか悩みなんてもうなくしてしまえみたいな、結構ポジティブな考え方をしてたんですけど、なんかどうやら最近あんまりそういうやり方もなんか効果がなくなってきたというか、なんかそういうポジティブに考えていこうみたいなこともなんか最近できなくなってきちゃってて、なぜかなーって感じなんですけど、そういう時期なのかもしれない。年齢的とかいろいろあるのかもしれない。そう私はすごくね、だから悩むことが本当に苦手で、ストレスがすごく苦手なんですよ。本当ストレス耐性がなくて、なんかこの状況が本当に嫌でしょうがないのね。このなんか自分がこう悩んだり不安になってる状況がっていう、どうにも解決できないんだけど、まあね、自分を大切にするってことはすごく大切だなって思う。自分を大切にすることはすごく大切。はい。だと、思ってます。でもなんかこの自分を大切にするってなかなかうまくできなかったりするよね。なんか頭では分かってるんだけど、実際に自分を大切にするって何っていう感じしないね。ね、人それぞれ悩みがありますけど、いつかね、もっとなんかこう、そんなこともあったなって笑ってね、振り返れる日が来たらいいなと思ってますけど、しばらくね、私はやっぱこの時期をちょっと乗り越えていかなきゃなって今すごく感じております。仕事だけじゃなくてね、プライベートでもやっぱりなんか考えることって日に日に増えていて、やっぱ年を取れば取るほど、責任とかもいろいろ出てくるし、なんかねいろいろやっぱ考えることあるじゃないですか。
なんか今恋人がいない人だったら恋人がいないなとか欲しいなとか、なんかこれからもずっと一人なのかなとか思ったりするじゃん。で今恋人がいる人は、いつ結婚するんだろうなみたいな、てか結婚するのかなとか、結婚したいのか私とかね、いろいろ考えたりすると思うね。もうこの人と結婚していいのかなとか。そして結婚してる私みたいなタイプの人はなんか結婚生活このままでいいのかなとか、子供とかっていつ作ればいいんだろう、てか子供欲しいのかな、どうしよう、でも仕事も忙しいしみたいな感じで、もうなんかもう難しいんですよね、人生の選択が。ということで私はいろいろ悩んでおりますという、でもきっと悩んでるのは私だけじゃないと思ってるからお話ししましたね。私は明確な解決策がないんですけれども、少しでもね、今悩んでる方がいたら、一人じゃないよっていう、私も悩んでるよっていうことをちょっとお伝えしたくてお話ししましたね。何か悩みがあればぜひYouTube のコメントとかで私にシェアしてください。何かいいアイディアが、解決法が見つかるかもしれないし、ちょっと誰かに話すだけで、気持ちが軽くなったりすると思うしね。はい、そんな感じで、今日は何の話だろうね。自分を大切にしようっていうお話でした。今日話した話、またトランスクリプトを作れますので、私のウェブサイトをチェックしてみてください。あとウェブサイトリニューアルしました。前より見やすくなったかな、わかんないけど、でも特に内容は変わってないので、以上です。あと Twitter、Instagram、YouTube こちらのフォローもお願いいたします。あとは Patreon、こちらのメンバーを募集しております。Patreon ね、これからちょっと力を入れていこうかなって思っていて、おやすみポッドキャストをね、今不定期で更新してるんですけど、2週間に1回水曜日に、更新する予定なので、ぜひチェックしてください。おやすみポッドキャストはですね、半分無料で聞けるんですけど、全部聞くんだったら Patreon のメンバーに入ってくださいっていう感じのコンテンツです。で Patreon のねシステムちょっと変更する予定なので、また決まったらお知らせします。あと会話レッスンとシャドーイングコースの学生も募集しております。会話レッスンはね30分の会話レッスンなんですけど、まだまだ新しい生徒さん募集してますので、ぜひ私のウェブサイトチェックしてみてください。以上かな。そうだ、先週ねイベント、ミートアップイベントが無事に終了しまして、お越しいただいた方ありがとうございました。無事にねチケットも売り切れて、結構盛り上がって成功したんじゃないかなと思ってます。もちろんね反省点もたくさんあるので、次回はね反省点を生かしてまたもっといいイベントをしたいなと思ってます。で今後の予定はですね、11月の18日は台北のイベントで、12月の8日は福岡のイベントで、そしてね1月にまた東京でイベントを開催します。1月13日の土曜日の夜に、またミートアップイベントを開催しますので、ぜひ皆さんお集まりください。詳しくは全部私のウェブサイトをチェックしてみてください。以上です。来週からはまた元気なポッドキャストを、発信できたらなと思っておりますので、皆さんよろしくお願いします。それではまた次回。さよなら。